聞いてくれよ。飼い主がダンス教室に連れて行ってくれたんだ。ダンス教室、犬が踊るのか。そうなんだよ。いろんなステップを教えてもらうんだ。お前、それってただの遊びじゃないのか。いや、真剣にレッスンしてるんだ。音楽に合わせて動くんだよ。で、うまく踊れたのか。最初は足が絡まったけど、だんだん上手くなったよ。それって、飼い主が楽しんでるだけじゃないのか。でも、みんなが拍手してくれるんだ。次は何をするつもりなんだ。実は、次はペアダンスの大会にも出るんだってさ。お前、完全にダンサー系になってるじゃないか。いや、でも楽しいんだよ。その内プロのダンサーにでもなるつもりか。